こんにちは。インドア脱出計画のせいやんです。今日はこのようなものを買ったので取り付けていきたいと思うんですけど、これは換気扇です。これ 12V の電源で使用するようになってて、片側から吸気して片側から排気する形に。で 12V だからまあ威力はあるんじゃないかと、多分。ただね、配線がねこんな感じでうまくできるかっていう話我が家の実力で、とりあえずちょっと頑張ってみたいと思うんでやってみます。挟み込む形、こっち向きこっち向きだ。でこんな感じで挟み込めたらいいかなって感じですね。でこの縁はプラダンかなんかで縁を作って挟み込む形にしたいと思います。接続にこのような 12V の小圧タイプの変換器をつけて、これで USB で動かせるようにしたいと思います。
ました。そっち側に流れてる。ああ、そういうこと。あ、浮いてる浮いてる。あ、いってるいってる。あ、吸い込んでいってる。見える見える。入ってから当たり前。が吸い込んどって、こっちは角度がある。角度。こっちの吸い込んだやつをこっちは吸い込まないように羽がなってる。